最後のバンドですよ。ねえ、早いな。寂しいですね、終わりが近づいてくる。寂しいな。最初来た時、どんだけ長丁場やねんと思いましたけど。うちはめっちゃ早かったもんな。そうなんだ、暑いなー言うてね、喉乾いたなーって言うてたんですけど、やっぱ終わりに近づいてくるとね、寂しいなって。おせんちな。明日が来るんじゃない、くまちゃん。え、そうなんですよ、僕、明日は。え、なんか宣伝するたびみたいか、いや、やめよう。ノイヤーでも別に言わせてくれよ。自分が振ったよ、明日出るんちゃうって振ったから。明日も港まつりあります。明日は僕、バンドで出ますので、ぜひ皆さんお越しください。よろしくお願いします。イエーイ。渡辺フラワーでございます。ありがとうございます。行こうと思ってたけどな、明日予定入ったわ。来いよ。入れるなよ。ごめん。ごめん。ライトやな。断り方ライトやわ。ほんまに。まあまあ皆さんもね、予定がある方は無理せずに。いや、ないやねん。もしよければね、もしよければね、明日も素敵なライブがね。来てよ。宣伝してくれてもええやん、こんな頑張っても。お願いしますよ、ほんまに。はい、港祭り明日も続きますので、ぜひぜひお楽しみいただきましょう。はい、さて、いまいちもいないライブ in 港祭りは残すところあと一組のバンドと、そしてクライマックスエンディングは今日登場していただいたバンドさん、皆さんに登場していただいてセッションを予定しています。セッションが始まりましたが、ラストのなんとおラストを締めくくるのは花火が。いやー、どうだー、あっちあっち、こっち、はい、海側ですね、はい、打ち上がる予定となっています。花火上がるの？そうなんですよ。セッション中に上がるの？セッション中に上がるためにケイちゃんが一生懸命時間を気にしてね、タイムキープをしているんですけれども、ね、そんなライブ中に花火上がるとか、もうチューブかサザンぐらいしかないですよ。チューブかサザンがいまいち燃えないです。何で燃えないで、港祭りって言えよ。なんで自分のお手柄にするんだよ、港祭り。なんで自分のお手柄にするの。ちょっと注意、あっちに上がる、あっちに上がる、あっちなん、あっちですかね。ほなセッション中みんな向こう向いてます。ステージが一番見やすいというね、お客様に大変申し訳ない、あちらあたりに上がるそうです。ただしですね、本日ちょっとあのお客様には気持ちのいい風が吹いてきていますよね。ちょっと風があるので、はい、花火が上がった際に近くでご覧いただいている方、はい、花火のカスが飛んでくる可能性があります。はい、思い出になるよ。思い出になっちゃう。もしなんかあの何かが飛んできたらですね、はい、笑いながら逃げていただくように。あのっていうのも割と近くで上がるんです。はい、なのであの近くに行ったらよく見えるかなって思うと思うんですが、今の場所で十分に綺麗に見えますので、近くで見たいという方は近くに行った場合、風の向きによっては花火の柄がですね、ちょっと飛んでくる可能性があるので、逃げる方向を決めながらお楽しんでいただきたいと思います。はいはい、自己責任でお願いします。よろしくお願いします。はい、それとですね、花火が始まりますと皆さん花火の方をご覧いただくと思います。ステージとかもね、はい、うん、そうするとやはりここで出てくるのが貴重品の管理、はい、わー楽しいなと思ってる間に意外とみんな同じような荷物持ってたりするんでね、どれが自分のか分からなくなった、どこ座ってたのか分からなくなったとならないように、今から貴重品の管理しっかりとしていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、お願いいたします。お願いします。さあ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 、後ろの皆さんの準備はどうなのか。すごいですね。さあさあって後ろ向いたらレトロホームも全員後ろ向いてます。爽やかな港祭りにぴったりのマリンルックでの登場になっていますよ。お前ら一番港っぽい感じで。さあ、ポーズも決まっていますので準備も整ったところだと思います。はい、いまいちもいないライブ in 港祭り、ラストを飾ってくれるのは一番楽しいこのバンドの登場です。ラジメイちゃん、バンド紹介お願いします。はい、レトロハットの皆さんです。どうぞ。
素晴らしいロケーション皆さん見てください。ホテルオリエンタルホテル、あちらのホテル大倉、はい大倉様拍手です。そしてポート様ありがとうございます。そんな素晴らしいロケーションに皆様乾杯しましょう。乾杯ふざけたバンドですね、ごめんなさい。おかしいな、いつもこんな感じやったの。ちょっと下がゆり子の気分やってるけど今イエイイエイイエイ、お前ね、今日ね、ありがとうございます。皆さん、こんなたくさんの方たち最後まで残ってくださって本当にありがとうございます。皆さん、レレタの方もじゃなくて花火を目当てに残ってらっしゃいますか。うそやレレタの方もちょっとぐらいネガティブでかい、ネガティブね。なんで結構ね、人待ってくれてましたよ、最後の夏田舎。初めて見た方も私たち神戸のバンドなんでよろしくお願いします。よろしくお願いします。私たちいろんな曲があるんですけど、夏の歌があります。ぜひ今日にぴったりだと思います。聴いてください。ありがとうございました。I'm not afraid to die.
からね大人気のこの曲、ね、はい、岡本さんがね踊ってらっしゃいましたが、ありがとう。昨日初めてのお使い見ましたか？まだの方、あそこに物販あるんで初めてのお使いさせてくださいね。短いけどね、距離長すぎるからだけど、うまい、よろしいけど、うまい、でもいいと思うよ。いいよ、うん、いいよ、いいよ。あの物販ねありますのでよろしくお願いします。ということでね、この後で、ね、花火があの上がるんですが、ちょっとあの時間の調整でレトロ本物一曲やってくださいということで。そう、あ、違います？あ、ダメ、あ、ダメ、ダメ、ダメ。よし、じゃあね、通常通りのレトロ本舗名曲ございますので、皆様お子様が買った CG を聴いていただいて、レトロ本ランブに、うん、ライブに、あと1曲しますので、あと1曲だけ。それでは聴いてください。神戸を思った曲です。綴った風、
ですね。もう花火上がったかなみたいなね。僕たちの中の花火上がりました。上がりましたけどね。